残留争いの行方を左右する6ポインター大一番です。京都はラファエルエリアス加入後勝ち点を順調に積み上げてきましたが、ここ3試合は1分け2敗。 J1 残留に向けて4試合ぶりの勝ち点3を狙います。福田が行きます。スペースに豊川が走り込む。クロスが入る。おっ、決勝だ。ここは平戸が行きました。フリーでしたね。左足振り抜いた。枠を捉えることはできませんでした。右サイドにボールを回します。サガン鳥栖、富樫啓真も加わりました。クロスが入る。スリブガが飛び込んできましたが、代わって入ったゴールキーパー太田ががっちりとキャッチしています。佐藤京が待ってますけどね、はい、ここまで届けれるかどうか。当てて落としてラファエルエリアス、マルコフーリアのリターン、福田慎之介、クロスがエリアスだ。ここがパクイルグ、平戸、福岡新平、川崎颯太、佐藤京のサポート、逃がし打っていった、まあ、パクイルグが抑えています。高橋でボールを奪った。富樫啓真、中原、クロスが入る。マルセル、ヒアンダーこぼれ、ククダー。あとはこのプレーの精度ですね。体を向けた福岡新平、右足シュートだ。京都の方としては奪った後ですよね。右サイド、中原、スリップスルーして富樫、マルセル・ヒアン、福田、クロスが入る。スリブクだ。クロス周り当たっている。まだある。平戸がかき出す。まあ、投手の方としてはちょっとこう後半に入ってペースアップして、まあ、得点をね早い段階で奪い切るタイミング来てますからね、はい。まあ、フィニッシュワークまで持っていきたいですね。中原、左足のクロス、ファーサイド、マルセロ・ヒアンを狙ったボール。マルセロ・ヒアンが体を入れる。胸トラップ、ゴロを向いた。中原のサポート、西矢、西矢右足のクロス、鈴木大地。さあ残り15分のスタッツが出ています。サガン鳥栖残り15分で得点11、追いつくことができるか。佐藤京がつきます。福田、うまく間で受けて中原、前が空いている。丸橋のシュートだ。丸橋の左足、強烈さ持ってますからね。リフレクションありましたが、太田がよく反応しました。よく反応しましたね。ドライブかかったような感じで落ちてくるボールでしたから、難しかったですよね。ジャジャシルバ、このセカンドのところですね。ジャジャシルバ、少し丸橋が重なってしまいました。ジャジャシルバ、うん、右足振っていきました、はい。ファーサイド流れのところ、太田が止めました。ジャジャシルバ、バイスクル、もうサイド流れできて、マネシアフリーだったんですけどもね、はい、太田が止めました。そしてまだありました、バイスクル。さあゲームは再開されています。坂井が落とす。マルコトゥーリオのクリアです。さあトスも一人少なくなりました。福島幸一郎主審、今マルセロ・ヒアンに寄っていきます。マルセロ・ヒアン退場です。